トラの脅威だ。 なんたるトラもよ。 これはかなりのしましまなり。 私知ってます。 熊ですね。 宵闇の羽の方。 祈りの力で百発百中です。お覚悟です。行きますよ。お覚悟です。お覚悟です。ちょっとお邪魔しますね。 そして二つ、霧の迷いだ。 何も見えねえ。真っ白だ。 来たな、あれをけしかけよう。 うわあ、トラだ。母ちゃんより怖いよ。 何がいけなかったのだ。何が。親分が化けて出るぜ。根に持つ方だから。せめて拙者もあの半分は貢献すれば。お守りくだされ、ナム八万大菩薩。命令はまだか。主に撤退の。あの、痛くしちゃったらごめんなさい。皆の者、 ここは誰かに任せる。誰か。お招きありがとうございます。神楽舞、いい音せ超えて。あんた、生き地でもすすって強くなったか。 ばっちり見えました。 このままではお仕置きの嵐よ。 患者を呼べ。奴の弱点を探るのだ。秘伝と出会った。それが拙者の運の尽きだ。塗りつぶせ。この血を軍旗で染めようぞ。忠義ならば日の元の誰にも劣らぬ。 瞬く間に命の火が消えていた。無理だろ。あんなの防げねえよ。それ以上失敗したら怒られるぞ。もう我慢できねえ。逆襲のお時間だ。逃げるのだけがうまくなってくぜ。それがしに手を出さぬなら勝ちを譲ろう。願わくば羽を下さい。 飛んで逃げるために。散るは物の腐、逃げるは民草よ。うつつか者ですが、お相手お願いします。来るがよい。必ずや生きて帰る。やっぱ俺進む道間違ったな。行くぞ。敵軍に報いる一矢となるまで。 そんな構えで大丈夫か。ならば、いざ。
神皇がネギを襲って現れたわ。この世は、なんと思い通りにいかぬことか。手加減したので大丈夫ですよ。いざ勝負、貴殿と拙者の一騎打ちなり。俺、この戦が終わったら祝言を。戦を動かすのは兵の数にあらず、一人の猛者。哀れ、敵方の儚さ。俺、角森の当番、もうやめる。怖くないです。震えてなんかいられません。貴殿、拙者の剣を受けられるほどの鍛錬を。はい、行きますよ。お覚悟です。私の、あれ、まずいかな、これ。流れるような立ち筋、それがし魅了され申した。親分は、にらめっこにかけては達人だった。すでに我が陣よ。行きますよ、行きますよ。ズルにできるのは恩返しだけじゃないですよ。トラはすごいぞ。たまに俺より頭がいい。はい、お覚悟です。お覚悟です。次の手は、攻め、攻めですね。お覚悟です。行きますよ、行きますよ。虎の名前か。なんだったかな。行きますよ、行きますよ。実は俺、寒がりなんだよ。丘の上を走る船があればいいのに。憧れるは武の男、腕一本で生きていく。憧れるは知の男、肉体派の頭で考える。祈りの力で百発百中です。いいか、5秒だ。5秒は悩めよ。考えず、ただ感じればよかったか。桃とせ、ヨとせ、どーんと来い。なんならナユタの先まで見